札幌市新ハッサムに大規模プロジェクト誕生。プラチナタウン新ハッサム。タウンには商業用地が隣接し、毎日のお買い物も楽々。小学校も徒歩1分など充実の住環境を実現。さらに JR ハッサム駅を徒歩圏内に。 JR 乗車で都心まで約11分の利便性。追分通り沿いに誕生したプラチナタウン新ハッサム、好評販売中。